みなさんこんにちは。こんにちは。東京練馬の山下秀子公認断捨離トレーナーの木村幸子です。はい、千葉県習志野市の断捨離トレーナー徳田麻子です。はい、今日もね、この家事の断捨離幸子さんと一緒に読んで、なんとなんとこう印象に残ったところがね、2人とも一緒でしたね。一緒でしたね。そうですね。はい。そこでした。印象に残ったところっていうふうにね、とても嬉しかったです。はい。で、その一緒だったところがどこかと言いますと、はい、家事とはやりだめができないものですっていう一行でしたね。はい。幸子さんはどうですか、このやりだめ、家事のやりだめっていうところ。私ですね、食器洗いが好きじゃないんですね。食器洗い。なのでもうやりだめてました。でも最初の食器洗いをやりだめてたのは、うん、なんかこう少量洗うんだと水道代がもったいないとか、はいはい、ガス代がもったいないとか、うん、はい、もうすごくみみちいんですけど、スポンジに洗剤つけるじゃないですか。はい、お皿 1,2 枚洗って、でほらスポンジをね、また洗剤つけたままだと雑菌が繁殖するので、うん、はい、全部洗い流すじゃないですか、うん、はい、洗剤さえももったいない、もったいない、したね、みたいな。なので食器がこうちょっと溜まってきてからまとめて洗おうみたいに思ってたんですね、うんうんうん、まとめるのがね、一見合理的だったりね、効率的っていうのね、そうそうそう、思ったりもねしますね、うん、そうなんですよ。なんですけど実はやっぱり本当は好きじゃなかったっていうのが根本にあったんだなと思って、はいはいはい、だからこう、うん、食器を貯めて貯めると次使うものがなくなるじゃないですか、うん、あ、そうですね、はい、だから次使えるものを、うん、が必要になってくるので、食器コップを買ってみたりマグカップを買ってみたり、あ、うんうんうん、結果ものが増えていく、そういうことなんです、うんうんうん、そうすると余計またやりだめがシンクが山になっていく、はい、本当悪循環でしたね、私の場合、うん、はい、そうだ。今はどうなんですか、その食器洗い。あ、はい、もう今はね、食器も全部こう自分がこれが好きだっていうものを厳選して使ってるので、うん、食器の数自体が多くないんですね。マグカップは私の分は一つしかないので、うんうん、使ったらすぐ洗わないともう次に使えないので、うん、はい、はい、今はやりためが減りました。減りました。まるっきりなくなったわけじゃないんですけど、うんうん、すごく減りました。うんうんうん、減りだめって言っても、一つ二つちょっとシンクにちょっと置いといてみたいな感じなので、うんうん、そんなに長時間置くことはなくなりましたね。うん、ね、毎日の、ね、ことですからね、いつでも完璧にっていうわけでなくね、まあ たまり方も違いますよね。昔はどっちゃりみたいだったかもしれないけど、今はね、こうちんまりぐらいならね。そうなんです、そうです、うんうん、山はだいぶちっちゃくて。山、山。もう今は山とは言えないぐらい、本当一つ二つなのでね。はい。もうね、それはね、山じゃなく、昔はね、こう食器の山ができて、雪崩が起きるみたいな、ガチャガチャみたいな。洗うところもないみたいな感じで、シンクにね。麻子さんはどうですか、はい、はい、私ですね、このやりだめ、家事のやりだめっていうふうに思い浮かぶのが、やっぱりこう洗濯関係ですね。あ、はい、洗濯物を洗濯機が洗濯してくれる、はい、でも干すのは私、はい、そしてそれをまあ取り込んだり、あとアイロンかけ、はい、そこの一連の流れが本当に本当に嫌でね、嫌なものほどこうね溜まっていくんですよね。嫌な洗濯物のアイロンかけなきゃいけないものが山になっている。ああやらなきゃやらなきゃ、でもやりたくないから、あとあとあと。でそれが 2,3 日経って、もう着るものがなくて、家族からもうあれどうなってるのって言われて、まあ、慌ててガーってやって、ますます嫌になるみたいなね、そんな感じでしたね。洗濯物も容量貯めてから洗った方がね、先ほど幸子さんもおっしゃってましたけど、はいはい、水道代ですとか、はい、あとこの電気代とか、はいはい、あと時間と労力もまとめてやった方が効率的だし合理的だっていうふうにね思ってたんですけど、はいはい、でも実はその洗濯物やりたくないから、その言い訳っていうんですか、なんていうんですかね、自分へのこの納得させるためにそういったあの電気代水道代っていうね思考をしてただけであって、本当は嫌いなんだなっていうことですね。はい、うん、なんであの洗濯機にこうパンパンに入れて回んないのを無理やり回して水が溢れるとかね
そういった事件も、ね、ありました。なんか水漏れしてるみたいな感じ、で今となっては、ね、このやりだめっていうのを、いや好きじゃないからこそ少量で回して、その都度その都度こう、やっていくっていうのがいいですかね、やっぱり。なので洗濯物今少なくても家族が、ね、もう少なくなったので1日たまらないんですけど2回は、ね、回して、やっている感じです。なのでこうやりだめね、まあ、先送りですよね。先送りそういったものがね、うん、あの洗濯に限らずやりたくないものはたまっていくんだな、まあ、そういうものこそあの自分で何かこうやる気になるような、ね、工夫をしたりポイントを見つけたりしてやっていく。そうするとね、あの一つ自分の気がかりがなくなって、あ洗濯終わった、アイロン終わったっていうふうにね、すっきり考えられるかなっていうふうにね思っております。そうですね、はい、朝子さんのところはね、お嬢さんもいらっしゃるので、うん、お嬢さんのシャツは朝子さんがかけなくてもいいかもしれないですよね。うんうん、まあ、そうですね、私がねかけてますけれどもね、うん、あの夫のワイシャツと子供のワイシャツと、あとまあハンカチ関係ですかね、それくらいなので、まあ、少量なのでね、まあ、そんなには負担ではないです。はい、であの子供もあと1年でね高校卒業 しますので、する予定でおりますので、あと1年間はね、まあ、私がやろうかな、はい、アイロンですね。アイロンがなぜ嫌かっていう、あの自分なりのこの理由だったり原因も自分で考えて、すごく工夫することによってね、あの嫌なものじゃストレスが少し減ってる形で、うん、やったりしてますね。あの具体的に言うと、このアイロン台が平らなやつを私使ってるんですけど、それをこう床に置くとこう滑るんですよ。滑るのですごくやりづらくってイライラして、かけづらいじゃないですかみたいに思いながらやってたんですけど、そこにこうちょっと自分で工夫して滑り止めみたいなのをねつけてね、そうするとこう快適な環境で、うん、できるようになったので、はいね、工夫をしていくのもね、あの楽しかったりね。そうですね、はい、そうすると楽しくできるかもしれないそうですね、はい、ワクワクって感じではないですけれども、ワクワクな気持ちで、うん、あやろうでやれば本当にすぐ終わるんですよ。すぐ終わるのになぜか知らないけど、こう先延ばし先延ばしにしてね、どんどん嫌な作業にしていってしまうっていうね、思考の癖があったなっていうふうにね気がつきました。幸子さんはいかがですか、洗濯物とか。洗濯物も好きじゃなかったんです。好きじゃなかった。好きじゃないんですね。でやっぱり貯めていたの で次着るものがないから、やっぱり当たるの数が増えていくんです。あ、洗い替えという名の、はい、洗い替えという名の数が増えていきまして、うんうん、でもそうすると余計山が大きくなっていくので、畳みたくないので、まだまだ、はい、この山の中からこう選んで持っていくみたいな、ね、はいはいはい、分かってしまうところが分かってしまうところが怖いですけれどもね、洗濯物のこの山脈がね。そうなんですよ、うん、はい、うん、でも今はもうね数が減ってきたので、はい、私もやっぱり洗濯物好きじゃ、畳むのが好きじゃないんだなっていうのが分かったので、そうですね、うん、はい、でハンガーにかけて干せるものはハンガーにかけて干して、うんうんうん、そのままクローゼットに持っていくので、うんうんうん、少し手間が減って、うん、はいはい、あとはそのアイロンがけ好きじゃないので、うん、あの形状記憶うんですね、はい、来、うん、てもらってですね、で、うん、私は男子ばかりなので、うんうん、あんまりこうピシッとかかってなくても文句を言わないので、あ、はい、アイロンもかけずにそのまま来てもらってるというの で、うんうん、でピシッとしたのがいいなら自分でかけてねっていう感じで、うんうんうん、はい、夫も自分でアイロンかけたりしてます。おお、はい、能力高しですねうん、うん、なので、はい、自分がピシッとしたのが来たいのならもう夫でも息子でも自分でかけてくれと、うんうんうん、で、はい、その点私が別に全部私がやらなくてもいいんだなとついてからすごく楽になりました、うん、ね、そうですよね、はい、本当にあの今アイロンもね性能いいし、あの生地自体もねこうきちっとした感じの生地だったりするのでね、男性の方でもね、はい、お子さんでも、はい、あの十分ねそういう風に何もね主婦がね女のお母さんがね全部やらなくてもいいっていうのはね、はい、もう他のことでもねそうですね、やっぱりはこう全部ね母がやらなきゃお母さんがやらなきゃっていうのはね何でもありますね、お食事作りだったり、そうですね、まだまだそれは、まあ、そういうのもね手放せていけたらいいかなっていうふうに思います、はい、そうですね、はい、うん、
で、このやりだめっていうのはこうやっぱりこう私もね満タン思考だったんですね、はいはい、溜まってからやろう、貯めてからやろう、それの方が合理的だっていうふうにずっと思ってたんですけど、その満タン思考っていうのはこの停滞を招くなっていう、そうです、家事の中のこの流れだったり循環だったり新陳代謝だったりそういうものをストップさせてしまうものだなっていうふうに思います。はい、だから家事の中でもこう循環を意識してね、流れを意識して、やっていくといいかなっていうふうにね思いました。人生自体もこうね流れじゃないですか、私たちの生きてるこの人生も、ね、流れなので、はい、まあ、そこにねこのお洗濯毎日流れを意識しながらやると人生にもこう流れがよみがえってくるのかなっていうふうに、そうですね、本当ですね、しました。流れ大事ですね、循環ですね、ですね、はい、新陳代謝の中に、ね、生きてる私たちなので、はいはい、そこを、ね、家事の中からね少し紡ぎ出していくっていうのもね必要かなっていうふうに思いました。ありがとうございます。ありがとうございました。今日はね幸子さんとお話ができて楽しかったです。はい、私もです。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんもありがとうございました。この書籍キッチンの断捨離を本体無料、送料、手数料550円で送らさせていただきます。この本は Amazon や書店ではお買い求めいただけません。スマートフォンをご覧の方はぜひ下の概要欄から、そしてテレビをご覧の方はこちら QR コードですね。こちらからぜひぜひお申し込みください。お待ちしております。YouTube をご覧くださりありがとうございます。ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。さらにお得な情報はこちらからゲットしてくださいね。